こんにちは、ネット部マネージャーの青木みなみです。じゃん、これ去年ぐらいからハマっている飲み物なんですが、何かというとザクロスと豆乳を混ぜて作っています。割合はザクロスが3で豆乳が7ぐらいです。お酢と豆乳が混じるとトロトロしてすごく美味しいです。ぜひ作ってみてください。それではさよなら。ブレが。ネット新番組佐伯の息は吐くようの吐くも見てくださいね。